修行の成果を見せてやる。木の葉隠れの奴らは雑魚ばかりだな。里が落ちるのも時間の問題ってところか。あん？なんだ、生き残りか。さっさとやっちまうか。瞬身の術、見ての通り、里は敵の忍びだらけだ。おまけに巨大な蛇が現れたという情報もある。里の皆はすでに退避を済ませているのが幸いだが、まずい状況に変わりはない。だがまだ終わったわけじゃない。ここから反撃だ。はい、いいか、これから俺の指示に従って動くんだ。行くぞ。任せてもらおうか。数が多い場合は広範囲に有効な忍術を使え。準備 OK だ。この目で決める。敵の数が多すぎる。準備 OK だ。おびき寄せて倒すことも必要だ。なるべく1対1で戦うと連携を取って戦うこと、これが重要だ。Yeah!
獣が現れたって話だ。あいつそれは。止めな。止めて決める。その調子だ。いい感じじゃないの。任せろ。前線は持ち直している。このまま奴らを追い返すぞ。先進の術せい。大蛇が現れたらしい。行くぞ。でかいな。だがやれないわけじゃない。敵は退却を始めたようだな。おかげで里を守りきることができた。礼を言うよ。チームの力を合わせるんだ。
うつい来るじゃん。力を合わせるんだ。いいか、今から敵の部隊がこの森を通り抜ける。そいつらを一人残らず叩くぞ。鹿丸がいるなら安心だね。油断は禁物だ。必ず任務を成功させるぞ。うん、
クールセ、絶対逃がすなよ。待ち伏せ場所に行ってくれ。そこで奴らを迎え撃つぞ。ここは俺がやる。どうやら敵さんは相当慌てているようだな。来た来た。次は俺が行く。俺が足止めしている間に奴らを叩くんだ。もう準備は終わってるぜ。来た来た。もう準備は終わってるぜ。来た来た。もう準備は終わってる。まずいよ。超人ブラが100人もいる。落ち着くんだ、ジョージ。こういう時こそ冷静にだ。相手の行動を見極めろ。勝てない相手じゃない。やれるな。
で勝てたよ。いけるよ。俺の力だけじゃねえよ。お前たちの力があったから成功したんだ。よし、任務成功記念に美味しいもの食べに行こうっと。みんな、行くぞ。おっと、オイラの芸術博覧会に来客か。せっかく来たんだ、存分に遊んでいけよう。ん、なに、金はいらねえ。代わりにオイラのために爆発してくれればいいだけだ。なんかとんでもないことを言ってるね。芸術家には刺激が必要なんだ。刺激がよ。そんなわけで芸術の糧になってもらうぜ。うん。肉弾掘りせよ。よし、全開だ。僕がやる。僕がやる。ここはひどい。登場だぜ。楽しみそうじゃねえか。
生き残るとはな。たく、お前たちが粘ってくれたせいで粘土が尽きちまったじゃねえか。まあいい、ここらで芸術博覧会はお開きだ。次はもっと派手にやってやるからな。絶対見に来いよ。うん。いやだよ、こんな展覧会二度と行かないよ。